おかわり一つ。はい、いらっしゃいませ。はい、カウンター空いてるお席どうぞ。もうやばいです。もう動けなくなります。サクサクで美味しいわ。はい、失礼します。お店出すときにモデルになるあるよっていう教えていただいたのが天ぷら。本場の現場の経験はゼロで、やれるかなと思ってやってみたけど、まあ難しいっすね。天つゆも口コミ書き込まれてるの見たら、富山ブラックに寄せてるとか、そういう風に考えたことなかったんですけどね。おはようございます。おはようございます。はい。ナス OK。なんかちょっと特徴しいなと思って長ナスで大きく切って出し方してたんですけど、ナスが大きい分言ったら他のがちっちゃく見えるんで、玉ねぎなんかは大きいサイズのを選んでカットできるようにやってます。もう1個もらっておきましょう。1個だけもらって。もう1個入れてくれない。ありがとうございます。お疲れ様です。お疲れ様です。背高くにした理由って何かあるんですか？背高くにした理由は、そんな粘りない品種って言われてるんで、実際その方がおかずとかとの相性がいいかなと思ってそっちにしました。今働かれて何年目なんですか？今は5年半ほどです。オープンしてすぐなんで、ここのお客さんいい方ばかりなんですよ。話聞いてほしいみたいな感じで来られる方とか嬉しいですね。これはこれ水分今取ってるんですけど、これちゃんと取らないと、天ぷら揚げる時の衣の前につける粉がゴテゴテにくっついちゃうんです。よいしょ。
これはもう今 OK で、辛み飛ばすのにちょっと温めます。次はあ、ピーピーピー言うた。始めた時に答え見つからんだからとりあえずおかわり無料で始めたら6年経ちました。どんどんたくさん食べる人が気づいたらターゲットになってきてるんで、喜んでくれるかなと思ってた結果が今のラインナップとかそういうのにつながってきてますね。量も多く腹いっぱい食べてほしい。ありがとうございます。はい、松です。松、はい。吉野朝松です。はい、まで。はい。はい、何番セットどうぞ。はい、失礼します。はい、お先の3品です。はい、ありがとうございます。この2セット13、14番。はい、失礼します。一口ざるうどんついてますけど、食べてかれます。あ、お願いします。はい、お待ちします。ご飯おかわり。ありがとうございます。2セットどうぞ。天つゆにつけてお召し上がりください。はい、どうもありがとうございます。はい、どうぞ。はい。はい、いらっしゃいませ。ありがとうございます。はい、ありがとうございます。
何されたんですか？天候定食、満点定食だとお腹いっぱいになりすぎちゃうから今日はちょっとこちらにしました。満点定食もやばいです。揚げたて美味しいとこのボリュームもすごい、うどんもついてくるし最高です。僕は野菜が好きやから、ね、かぼちゃとか大好き。美味しいですよ。ありがとうございます。はい。ではお待ちください。何番です。Thank you. はい、いらっしゃいませ。はい、お待たせしました。何番です。はい、ありがとうございます。はい、今行きます。学生の頃からずっとサービス業してて、お店を持ちたい思いはずっとあったんですけど、サービス業って僕の感覚ですけど、環境的に報われてないな思いがあって、なんとかできんかなっていうのがきっかけですね。今もまだ全然それは環境的にはできてないですけど、